はい、今日はですね、アクアリウムは取らないで、めったにないですけど、エクスペリアの、SO05F タブレットを私使ってます。すごくいいです。ちょっと画面汚いですけどね。純正品のこのカバーって、ここ開けるとスイッチオンオフしたりするんですね。これドコモでいっぺんに買ったんですよね。だからてっきり純正品ってソニーのもんかと思ってたら違うんですね。ドコモでは売ってるけどソニーの純正じゃなくてこのゴムがね、ちょっとこのゴムはこの平成の時代に合いませんよね。なんか昭和臭さでなんかこれね、この音聞いてるとパンツっぽいよね。これやだよね。なんかその辺のおじさんがね、銭湯行ってパンってやるような感じで、これがね気に入らなくてね、急遽キーボード付きソニーストアで買いました。しかも昨日頼んで今日の今8時ですね、夜の8時前ですね、7時半に届きました。こんな早いのってあるのかな。昨日の夜買ったんだよね。昨日の夜買って、昨日の昼間だ、3時ぐらいに注文して今日の夜の7時半届きました。これですね。もう梱包解いちゃったんですけどね。入ってるものはキーボードとこれですね。やっぱり純正品を買わないとダメですね、ソニーの場合はね。思いましたけど、既製品のでね、安いの探して、ね、これも一応高いんですよね。既製品だと1980円からあるけど、一応4500円で買ってんですよね、ドコモで。ね、今回これ12,800円の消費税ですね。はい、キーボード入れます。キーボード入れます。ほら、入った。ガチャンでタブレット入れます。合体ですね。合体プチパチ、これでいいですね。それでなんとノートパソコンです。開けたらついちゃうんですね、これがね。素晴らしくないですか、これ。で閉じると勝手に電源がオフになるんです。オフですね。開けるとつく、閉じると消える。これすごくないですか。やっぱりソニーのいいですね。やっぱり純正品買った方がいいです、ソニーは。思いましたね。安いものを何個も買うよりはもう多分これタブレットって3年ぐらいしか使わないと思うんですよね。パソコンもだいたい3年から5年の間に壊れちゃうんで、これも多分 2,3 年使えば飽きちゃったりね、しちゃうんで、その時にいいの買った方がいいと思います。そう思った今日この頃でした。どうぞよろしくお願いします。